万が一の時も安心、充実のロードサービス。車のトラブルは対応ロードサービスをご利用ください。レッカーでの搬送や鍵の閉じ込み、スペアタイヤ交換やバッテリー上がりにご利用いただけます。ご利用方法はとても簡単。1、車検証ファイルに貼ってある保険会社へ連絡して車両の状態や場所などを伝えてください。2、貸出支店にロードサービス利用のご連絡をお願いします。運転中のもしもに備えた対応ロードサービスをぜひご利用ください。